この蓋をね、パカッと開けるとカチャッとロックできるんですよ。そして中を見るとこういう高さがあって、回し車とか給水ボトルを取り付けることができてます。結構こうやっても綺麗に見えますね。意外と綺麗に見えます。それでもちょっと曇ってるなと思えば、これを開ければね、ほらこうやって綺麗に見えるので、これすごくいいと思います。こんにちは、かちゃんです。今日はハムちゃんの形状を作りたいと思うんですけど、今回は大きいハムちゃんでも良さそうな形状を作っていきたいと思います。とてもね、安くていい衣装ケースです。それがこちらです。じゃじゃーん。 IKEA にて900円で購入することができました。まずね、これ変わってるところなんですけど、こんな感じで扉が開きます。そう、これハムちゃんのお手入れしやすいんじゃないかなと思いました。カチャンってロックするとほら落ちてこなくなるんですよ。これお世話がすごく楽なんですよ。そしてちょっとここにこういう高さがあると思うんですけど、この高さがあるのでハムちゃんもすぐに出てこなくて安全だと思います。内側なんですけど、ハムちゃんがねかじれるようなところがないので、それもねすごくいい点だと思います。ちなみにですね、横幅が広いバージョンもあります。今の衣装ケースの大きさがこれぐらいなんですけど、もう一回り大きいサイズがこれぐらいであります。これはねかなり広々してていいとは思うんですけど、これ900円に対してこれは1700円で金額が一気に上がります。高さがね31センチあるんですよ、これ。だからゴールデンハムスターでも全然大きさ的にはいいと思います。で、横が45センチ、奥行きが42センチになってます。このようなマグネット100円ショップに売ってます。超強力マグネットみたいなの、こういうのを使った方がいいかなと思います。ここ一回外します。こうやって回し車つけたいと思うので、ホットグルーガンの熱で穴を開けてみたいと思います。見えにくいですけど、グルーガンこれ貫通してるので、これで固定することができると思います。グルーガンでやらなくても目打ちとかで穴開けてもいいと思うんですけど、こういう熱いものとか尖ったものは危険なので、小さいお子様はお父さんお母さんと一緒に作ってください。はい、次真ん中に給水ボトル開けてます。結構簡単に穴開くからね。 OK、 これで多分入るでしょう。 OK、 バッチリ。はい、くっつきました。ではね、これで一旦ここが完成して、はい、すいません、ちょっとねここ分かりますか。こんな感じでね、厚みがあってピタってくっつかないので、この磁石をねもう少し上に持ってきます。ここら辺にくっつけたいので、ちょっとここ厚みを出して、ここにピタッと磁石をくっつけます。なので一回これ剥がします。厚みを出して磁石を乗っける。はい、いいね、形を作って。はい、そしたらここにもね、こことくっつく位置に磁石をくっつけます。これは普通にこのまま固定しちゃって大丈夫です。この蓋をねパカッと開けるとカチャッとロックできるんですよ。そして中を見るとこういう高さがあって、回し車とか給水ボトルを取り付けることができてます。ここのね隙間が少し空いてたりして空気は抜けると思うので、ほら内側見えるでしょ。ここをこうして、こっち側もこうするとほら隙間が空くから、こんな感じにしてもいいかもしれないですね。結構こうやっても綺麗に見えますね。意外と綺麗に見えます。それでもちょっと曇ってるなと思えば、これを開ければね、ほらこうやって綺麗に見えるので、これすごくいいと思います。はい、ということでかなりいい感じにできましたね。今回はベーシックな感じで作ったので、ここまでとしたいと思います。そして次回はこれにね、もう少し実用的にカスタマイズできていけたらなと思います。ここの磁石なんですけど、1個で良かったと思います。2個やるとね結構作るのが難しかったので、簡単に作りたい方は1個でもいいですし、ここを磁石にしなくてもうまくここをさ固定するものを取り付けてもいいですし、一番簡単なのはテープで固定しちゃうとかかな。あ、ここ洗濯バサミで挟めるね。あ、最初からそうすればよかったかも。ここほらこうやって洗濯バサミで止まりますね。こういうのでいいかもしんない。あ、いいじゃない、洗濯バサミ。だから結構難しかったあったんですよね、マグネットくっつけるの。これでも心配だったらね、こうやって洗濯バサミの数増やせばいいと思うので、楽だ洗濯バサミ。ちょっと難しそうだなって思う方は洗濯バサミぜひやってみてください。結構ここをしっかりと止めれるのでいいと思います。まあね、時間ある方はこうやってマグネット使うと後々楽かもしんないですね。これね、積み重ねれるみたいなんですよね、衣装ケース自体。ここにもう一個同じやつ、もし積み重ねた場合でもお手入れはここからできるので楽々だと思います。これすごくいいかもしんないです。
チップちゃんの赤ちゃん欲しいなって今思ってるので、もしそうなったらハムちゃんが増えることになるので、そういう時はね、一匹一匹これをね重ねてできるかもしれないですね。餌を入れたり、お水変えたり、ちょっとした掃除をしたりもできるのでいいのかなと思います。よければ皆さんもぜひ作ってみてください。最後までご視聴ありがとうございました。バイバーイ。